災害警戒情報が発表されている地域があります。1週間以上にわたって雨を降らせ続けた前線はなくなりましたが、明日にかけて大気の非常に不安定な状態は続く見込みです。特に雨量の多かった九州や中国地方でも明日の午前中にかけて再び雨が強まり、その他の西日本や東海でも大雨となる恐れがあります。九州や四国では局地的に雷を伴って1時間に50ミリ以上の非常に激しい雨が降り、中国地方や近畿、東海でも激しい雨が降る恐れがあります。明日夕方までの24時間に降る雨の量はいずれも多いところで四国で180ミリ、九州北部と南部で120ミリ、近畿と東海で100ミリ、地方で80ミリと予想されています。引き続き土砂災害に厳重に警戒し、低い土地の浸水や川の急な増水にも警戒が必要です。トヨタ自動車は新型コロナウイルスの感染が急拡大している東南アジアで部品の調達が滞っていることなどから来月国内外で36万台もの大規模な減産に踏み切ることになりました。減産の規模はもともとの計画の4割に達し、猛威を振るう変異ウイルスが企業の生産活動にも深刻な影響を及ぼしています。ただ、今年度の生産計画は変更せず維持するとしています。トヨタ自動車は今日、来月の生産について、国内では愛知県の高岡工場や堤工場など14の工場で生産ラインの操業を一時停止すると発表しました。重要な生産拠点となっている東南アジアで新型コロナウイルスの感染が急拡大し、稼働停止している現地の取引先から部品を調達できなくなっているためで、これに伴い来月は36万台の減産に踏み切ります。半導体不足の影響も含まれているということで、もともとの計画の1割を減らす大規模な減産となります。トヨタは今年度の生産計画はこれらの影響を一定程度織り込んでいたとして変更せずに維持するとしています。自動車業界では今年に入って半導体不足で国内外のメーカーが減産を余儀なくされましたが、世界的に猛威を振るう変異ウイルスでもホンダが国内外の工場の操業を止めるなど企業の生産活動に深刻な影響を及ぼしています。今日これまでで2番目に多い5530人が新たに新型コロナウイルスに感染していることが確認されました。また大阪府では過去最多の2443人の感染が確認されました。東京都は今日これまでで2番目に多い5534人の感染確認を発表しました。5000人を超えるのは2日連続で感染の急拡大が続いています。都は感染が確認された4人が死亡したことを明らかにしました。また、都の基準で集計した今日時点の重症の患者は274人です。大阪府は今日過去最多の2443人の感染が確認されたと発表。愛知県では最多だった昨日に次ぐ1221人の感染確認を発表しました。来月末の任期満了に伴う自民党総裁選挙について、岸田前政務調査会長は記者団に対し、国民に幅広い選択肢を示す意味で大切な場だと指摘し、立候補への意欲をにじませました。今日開かれた自民党の岸田派の会合で、複数の出席者から今回の総裁選挙への立候補に期待する意見が出されました。この後、岸田氏は、私自身の対応は来週、具体的な総裁選挙の日程が確定してから明らかにしたいと述べた上で、